こんにちは園長さん。はい、はい、あの今回はですね、うん、現実世界ではありえない行動を禁止してダイヤチャレンジっていうのをやってみたいと思います。うん、なるほど。例えばだけど、うん、ここに木があるわけじゃないですか。はい、で普通さマイクラだったら最初はね木材を手に入れるために木をね素手で殴るみたいな感じにするけど、うん、まあ、現実世界では殴らんでしょ。まあ確かに殴らんでしょ。殴ったことある木を？うん、ないないでしょ、うん、そういう感じで、まあ、ちょっと今回はだいぶ我々のさじ加減ではあるんだけど、うん、さじ加減だけど、まあ、それでね、うん、ダイヤチャレンジをやってみたいと思います。でしょっぱなこれだいぶ問題が発生してて、うん、海だね。でも海は泳げるよ。海泳ぐ？俺海3時間遠泳したことあります。パーカー着ながら？あります。海は死なない程度だったら、これまだ海とは言い切れないからね。しかもだって対岸見えてるじゃん。そう、全然楽勝だよ。じゃあまあそういうことか。なんかさっき村見つけてたよね。あそこにもう村があるんですよ。あれだよね、あれ。いや村見つけるの早いな相変わらず。それとこっちにでしょ。あれめっちゃ気になるよね。あれ何なんだろうね。あの氷の塔何なのマジ。ちょっとシンプルに気になるよね。あれエルザが建てたのかな。行くしかねえか。ちなみにマインクラフトの世界では、うんうん、確かこのブロックが1個1メートルを意味してるみたいな、なんか、はあ、つまり、まあ、2メートル以上だとやっぱりきついから、こういうふうにちゃんとね1つずつ降りるっていう。ちなみに、はい、こうやって殴るのはありかい？おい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 。まあ人を殴るのは良くないけど、致し方ない時もある。ちなみに戦略とかあんまり考えてないから、うん、どうしよっか。実情のまず木材縛りの状態から始まってんだけど、木材クリーパーから取るしか思いつかないけどね。あーはいはいはい、クリーパーの爆破ってこと？そう。それか、まあ、あとはちょっと村にもしかしたらなんかあるかも。でもそれは窃盗罪だよ。それはちょっと村人との交渉が始まる。交渉ってどういうこと？いやまずは交易ですか。やっぱちょっとプレゼントかな。あ、つきました。つきましたね。すげえ。ただの塔です。ただの塔だ。来た意味。来た意味。ふもとに何かがないね。やばい、夜だ。夜です。やっぱさ、うん、徹夜はきついよね。徹夜は良くないね。徹夜は良くない。まあ1鉄ぐらいだったらね。1鉄ぐらいだね。3鉄とかは非現実的だよやっぱり。あでも村があるからベッドは大丈夫か、うん、村人からベッドを借りるのかい。だからプレゼント。何プレゼントしよっか。あん、死んだ村です。うわ、じゃあ何してもいいんじゃねえの。え、でも廃墟だったら割と何してもいいとこあるから。なるほど、逆に良かったか。逆に。俺寝れるよ寝れるよ。え、でもベッドは壊せないよ現実では。ん、確かに確かにな。そう、ゾンビも戦わないよね素手じゃ。てかゾンビと戦うことないよな。え、つまりゾンビと戦っていけないと。いや、そういうことだよ。きついな。とりあえずクリーパーがいたんで木を取りたいな。クリーパーおびき寄せ大作戦。はい、よし、ここで爆破。おお、待って待って、木材はありません。ないよ。あ、木出た木出た。お、え、出た木。出ました。クリーパーで。クリーパーで。おお、じゃあさっきのは運が悪かったってことか。え、でもその原木をどう使うかだよね。今ね棒はね2個持ってんだよ。だから何かしらの道具を使いたい。ツルハシじゃね。か、あ、斧か。斧だね。斧だ。砂を掘るのはありですか。でも砂は手で掘れるよね。砂はギリ掘れるね。爪に砂入りそうだけど。木材作って棒い、あ、棒、棒あるよ。やってしまいました。何したの。気が足りません。え、棒作っちゃった。作っちゃいました。だから棒あるんだって。あ、朝になった。クリーパーを探すんだ。もう眠いよ。なんか掘るの禁止やってみたいだな。いなくね。いや、いないな。やばいな。
お腹もやばくなってきたぞ。俺生肉持ってんだけどさ、うん、生肉は食べられないよね。え、牛？羊。羊の肉の生は分かんないけど危なそうだね。やめとこう。おお、ちょっとその飛び込みはどうなんだ、怪しいぞ。審査委員会が動くよそれは。ああ、走れなくなりました。マジ身も心もズタボロです。しかも一徹してます。一徹で食べないって結構だよ。クリーパーマジでいないな。こんなにいないもんクリーパー。あ、やばい、ちょっと待って、ついに。どうしよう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 。クリーパーを見つけろ、そしたら全てが解決される。いや、あとだ、体力2、やばい、1、 0.5。 ん、あ、村発見しました。いや、遅えよ。いや、俺もちょっとギリギリかもしれん。そう、村人にプレゼントをあげて交渉して、じゃあ高級羊肉を、うん、納品します。そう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 。それ納品したら多分村の畑仕事ぐらいやらせてくれるから。あ、なるほど。さじ加減。やばい、俺も体力が。死ぬのか。いました、村着きました。お、じゃあ畑仕事します。勝手に。え、ちゃんと渡した、あの納品した。いや、勝手はダメだよ。勝手はダメかい。村長さんに、うん、一言声をかけて。村長さん寝てるんだけど今。いや、叩き起こす。ちょっとジャガイモ食べます。あー、ちょっと。あれあれ、それはダメなんじゃないのか。本当かい。一応畑仕事したよ。え、一応畑仕事しましたか。いや、事後報告ってやつか。事後報告です。まあ仕方ないな。収穫物を全て今食べてます。あ、チェスト。チェストは、チェストまで物色する機会。これはダメかい。これはダメだよ。誰も住んでない家なんだけど。いやいやいや、そういう本じゃない。それ倉庫だよ。はい、そうやってそうやって犯罪が生まれるんだよね、本当に。とりあえず俺もう2鉄目なんで寝よう。そろそろ寝たいところではある。やばい、全ての村人がベッドで寝てるから俺寝れないんだけど。それは次の日先にベッドを取るしかないね。やっぱ村長さんに挨拶行った方がいいんじゃないの。じゃあ挨拶行くか。あ、じゃあベル鳴らしてみるか。うん、ピンポーン。ピンポンピンポーン。なんか村長が動き出した気がする。あれ村長なの。村長農民だね。こんにちは。こんにちは。あー、なるほど。うん、これは君たちは仲間になっていいよっていう合図だわ。本当かよ。ほら、こっちを見た。俺を見てる。ほら、これを渡せばいける。あ、じゃあ、あの高級な羊肉、うん、納品します。どうぞどうぞ。取ってない、2つ減ってない。お肉はお気に召さないようですね。ひとまず、うん、作業台で、うん、斧作れる？もう作れる？あ、ちょっと待って、じゃあさ、村長さん、あの村長さん、あの、はい、空き家を、はい、あの僕らに貸してもらえませんでしょうか？いや。ここを僕らの拠点とする。よっしゃ。ちゃっかりアイテムがあるところにしただろ。来た。斧です。よっしゃ、これで木が枯れる。はい、どうぞ。ちょっと木掘っていいですか？木？いいよ、雨に濡れないようにね。村の景観を損なわない程度に木を掘ってね。そうしよう。多分村長意識してるから。うん、意識してる。あいつ意識してる。あいつとか。早く夜にならないかな。いや、でもこれやばくね？2人分ベッドちゃんと確保できるか。羊を倒そう。斧でだったら羊倒して OK だよね。うん、ちょっともう濡れてるとか言ってることを構わず、風邪ひいてでも、はい、倒すしかねえよ羊を。てか思ったんだけどさ、うん、現実世界と一緒にするんだったらさ、うん、犬たぬきが死んだ時点でもう終わりだったんじゃない？
マジで？マジで言ってる。それ本当に終わんないよ。でも現実世界ってそういうことだもんね。そういうことだね。つまり、うん、事実上のハードコアモードってことかい。そうだね。そういうことか。じゃあ現実世界2ってやつを作ります。はい、さあ入ってきてください。ジャングルかい。そう、いきなりジャングルだね。ちなみにこれスイカは取っていいのかい。リアルの世界でスイカは取れるね。じゃあいただきます。これは結構ありがたいんじゃないか。これはありがたい。やばいな、竹だらけ。ちょっと視界が悪くなるからやめてほしいんだけど。そうそう、しかも目がチカチカするっていうか気持ち悪くなりそう。いやそんなことより早く村かなんかを探さないと。クリーパー、クリーパー。てかさ、うん、思ったんだけど、はい、現実世界に即すならば、うん、座標表示を非表示にするんじゃない？いやもうマジでコンパス持ってないよね。確かに、うん、非表示にしますよ。はい、非表示にしました。マジか、これちょっとはぐれたらやばいよ。マジですでにはぐれてんだけど。ジャングルではぐれたらもうやばいよこれ。やばいやばいやばい。あ、村。お、座標が分かんないっていう悲しみ。沼の近くの村です。またか。あ、村見つけ。お、あー沼っぽいぞ。あ、いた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 。あー、いたいたいた。よかった。お、ジャングルではぐれてもう無理かと思ってました。よし、よし、オッケー、木材あげる。はい、よし、斧です。じゃあちょっと村長さんに挨拶に行きましょう。はい、どれだと思う村長。一番大きい家じゃん、これじゃない。これか、お邪魔します。あー、これ村長の家っぽいね。不在だね。不在か。じゃあ置いとけばいいかな。よし、はい、これでオッケー。オッケーなのかな。じゃあ、うん、ベッドです。ベッドだ、ベッド。やっぱ現実的にも考えて、うん、そろそろスイカ以外のもの食べた方がいい気もしてきたな。そうだね、お腹壊しちゃうよねこれ。ちょっと下痢になっちゃうね。下痢ピーになっちゃうよね。じゃあ白のベッド1個作ります。はい、次にかまど作ります。よし、焼きたての肉、これで生きてけるぜ。これで生きてけるね。やっと寝れるぜ。ああ、ベッドが一番だ。じゃあ掘りに行きますか。行きましょう。掘るのは、うん、現実的に考えて、うん、松明は必要だよね。松明はね、現実的にね、まあ、あと若干このすく水で行っていいのかっていう問題は。まあそんなこと言ったらすく水で歩き回ってる時点で終わりなんだけど。あ、園長見つけた。お、ここだ。あ、下に鉄がたくさんあるよ。ちょっとその辺にもうかまどとか作っちゃうか。 OK、 鉄を焼きます。お願いします。よし、これで鉄ピッケルも作れるから、うん、あとはダイヤだ。ついについに来た。マグマダイブしたら終わりだからね。終わりなんだよね、気をつけて。お、本当に最下層までいける。え、おー、落ちてった。こんな奇跡なことあるのか。これめっちゃいいよ。うわ、ここ敵めちゃめちゃいっぱいいるわ。埋めます。ちょっと、あ、園長、園長生きてます。まだ大丈夫、生きてます。あぶね、あぶね、やばいやばいやばい、ゾンビが押し出される。ちょっと園長、そこはすぐに逃げて、ブロックで一旦横、もう一つ別の辺のところに行ってほしい。このゾンビを一旦落とさないと、多分戦ったら落ちちゃう。あ、行った、そっちにゾンビ。やばいやばいやばい、園長、あ、園長、園長、園長、僕は、うお、うお、あぶね、あぶね。待って、こ、落ちてった。よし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 、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。冷や汗。よくよく生き耐えたね。結構怖いね。結構怖いよ。あ、じゃあ、あとはもうダイヤ探しだ。これがハードコアの気持ちか。あ、ちょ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 、やばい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 、あぶね、いける、大丈夫かい。スケルトンが、逃げろ逃げろ、俺が身代わりになってやる。危ねえ、ここを塞いどっか。ここはもう塞ごう。別の道にしよう。
これダイヤないワールドだよてか現実世界でダイヤって手掘りすんのかな、うん、機械かいやだって機械がない時代にもダイヤはあったでしょ。まあその時は手掘りしてたもんね。そう、すくみずできたかどうかは分からんけどおー、ダイヤあったー、来た、来ました、よし、ほら、おー見つけた、ほらほらほら、よし、じゃあ回収です。君が回収するんかい。めっちゃあるね。何個何個、8個あるんじゃないの、ほら8個。おお、よし、じゃあお世話になった村に納品してくるか。納品するか。帰ってきたぞー、村長に子供ができてるおい村長元気だな。村長、じゃあ納品しとくかまた留守なんでダイヤはよく跳ねる。お、いいねいいね、なんか浮いたんだけどどうやって浮いたんだこれ。よし、これはいいでしょ